ポールのピッキングについてちょっとお話と思いまして、まずピックですね、ご覧いただけますでしょうか。見えるかな。こういうですね、別光の五角形のホームベース型のピックをポールは、ビートルズ時代は使っていたと。これは当時のイギリスではこのピックが主流だったんじゃないかという話が、ありますね。ご存知のようにこれリッチー・ブラックモアも、これを使っていたと。一説にはポールからもらったという話がありますけども、あれはおそらくミュージックライフの、星川、ルミ子さんでしたかな。あの人がもらったのが、なんかリッチーがもらったというふうになったんじゃないかなとは、思ってますが、真偽の方では定かではありませんが、とにかくこういう、別光のピックですね。私は実は持ってないです。これしかない。ね。分かる人には分かる。このですね、ロック。そして、今はフェンダーのヘビーじゃないかと。フェンダーのヘビーじゃないかと言われてますね。こういうティアドロップ型。ウィングス時代もここにウィングスと、書いた、ティアドロップ型をマイクスタンドに、挟んでいる映像がですね、ありますけども。そんな感じになりますね。で、握り方はですね、こんな感じですかね。ちょっとかなり深く、結んで、分かりますかね。で、この4本はこう握るような形で親指ですね。握り方はこんな感じかなとですね。で、ピッキングについてですが、ピッキングは、初期、ビートルズの初期はほとんどダウンピッキングを中心にしておりますね。という感じで、やっておりますが、ルーフトップとかの時は、オルタネイトピッキングといいまして、交互にダウンアップということで、ダダダダタタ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 じゃなくて、ということですね。で、この時のコツとしては、親指と人差し指のこう屈伸のような感じですね。円を描くって言いましょうかね。こう、手首でこうじゃなくて、最近のポール・マッカートニーはもうこのピッキングが、円熟の域に達しておりますね。素晴らしいですけども、なかなか難しいですが、これ練習しがいのある、オルタナイトピッキングですね。ウィングス時代は、リッケンバッカーを持ちますけども、同様にやはり親指と人差し指の屈伸ですね。叩くような感じ。ウィングスの頃はロック色が強かったのでですね、こういう感じになって、ポール・マッカートニー、年代によって、初期の頃はやはりダウン、そして、後期ゲットバックなんかはですね、こんな感じでオルタナイトピッキングになりますし、ウィングス時代ももちろん叩くような感じですね。こんな風にピッキングが、変わってくるということでございます。それだけの話でございました。というわけで、ピッキングも非常に奥深いですね。ボールマッカートニー、頑張っていきましょう。ではまた会いましょう。See you next time!